40になってさ、はい、怖いよ。40はちょっと怖いよ。だって遅いよ、この時間に仕事するなんて。もう40なんてもう若手に任せてさ、俺はもう朝とかだよ本当に。いやもうよくないですね。もう打ち合わせも午前中ですもんね、うん、もうまたげないですよ12時。またげない。いや老けてくるってそうなんだな。え、吉本何月生まれでしょ。俺7月7月。あ、じゃあもうカウントダウン始まってる。カウントダウン始まってるよ。40歳。40歳だよもう。え、やっぱ心境的にやっぱ違うもんなんですか、40歳いくってなると。まあでももうそうか。うーん、違わないと思ってたけどね。俺さ、もう今年取っていけば街歩くの楽しくなってきたな。え、あの可愛いの若いだけでも。ああ、わかる。自分が年老いてきてるから。年老いてるから、あら可愛いなと思ったけど若いの。で、昔はこの顔に振り向かなかったわけよね。はい、年を取ってるから若いだけで可愛いんだって。だからジジイってめちゃくちゃ散歩するじゃん。あれめっちゃ全部可愛いのよ。何見ても可愛い。入れ食い。そう。下手したら、うん、犬に責任を押し付けるために犬飼ってる。そうだよ。犬なんて興味ねえんだからジジイなんて。あれ言ったらもう可愛い。大義名分だ。そう。40代でも可愛いと思うしさ。確かに。そうでしょ。70のジジイからしたら40代可愛いよ。ロリコンスも30代も可愛いんだから。そうっすね。